はい、じゃあちょっとトイレ行ってきます。じゃあ焚き火をご覧ください。女性に便秘が多いのはあんま食わないかなと思うんだ。ダイエットとかして絶対ある。女性に便秘が多いのはさ、やっぱり街の消化が早い早いこれ。あ、でも緩和できてるか。よかったよかった。はい。
アスカ飲みながら。
はい。再び感覚のように。おお、火出てきた。よかったよかった。映ってきたね。